ライオンが日光浴をしているワニを発見しました。すぐに近づき、周囲を囲みます。オスライオンが背後から押さえつけようとしますが、ワニが素早く反撃し、ライオンは手を離さざるを得ません。別のライオンが続いて突進しますが、やはりワニの動きに押し戻されます。ライオンたちは諦めず、周囲を回って隙を探します。こっそりワニの後方に回り込み、背後から攻撃する準備を整えます。ワニが前に出て探る動きを見せ、ライオンたちは一時的に退きます。もう一頭のライオンが軽く試すように叩くと、ワニは少し対応に困ります。その一瞬の隙を見逃さず、ライオン4頭がワニを囲み、逃げられない状態にします。オスライオンが押さえつけ続け、ついにワニは動けなくなります。他のライオンも加わり、完全に囲い込むことで、ワニは逃げ場を完全に失いました。